この非常時にちんたらほっつき歩くバカどもがいたとはな。我らの姿を見た以上、生きて返さねえぞ。何者だか知んねえが、邪魔すんならただじゃおかねえぞ。こいつら、見覚えが。そうか、手配中の抜け人どもだ。風影がさらわれたってな。もう我らどころの騒ぎじゃないってか。ああ、三下どもが図に乗り上がって。砂隠れの抜け人とはいえ、邪魔者は排除する。手前、それでいいな。ああ、生死の遺憾は問わない。後の始末は砂隠れがつける。風影の不在をいいことに、堂々と砂漠をうろつく愚か者に天誅を下してくれ。じゃあ決まりだな。ナルト、サクラ、可能な限り交戦し、抜け人どもを仕留めるんだ。おう！専門じゃが、こりゃわしでもわからんの。深追いしたこいつが悪い。とはいえなんとかならんのか、姉ちゃんよ。木の葉のなめくじ、綱で姫ならあるいは、じゃが。わしはあのなめくじ娘が好か。姉ちゃんの気持ちはどうあれ、今から呼んだところで間に合わんよ。話は外で聞きました。勘九郎さんは私が見ます。お前は何者じゃ。我々は五代目火影の命で来たものです。決して怪しいものではないのでご安心を。なんと木の葉からの。あ、あやつは木の葉の白い牙。
明石先生にいきなり何すんだってばよ、このしゃくちゃばば。あの時はよくも木の葉の白い木ばめ、息子の敵、今日こそわしが成敗してくれる。いや、私は問答無用じゃ。えちゃんよ、よく見てみろよ。よく似とりはするが、こいつは白い牙ではねえよ。は？え？なんてな、ボケたふり。えへっ、えへっ、えへっ。そんなことより、カンクロさんを早く。おお、そうじゃった。よろしく頼む。